伊達を導く陸上の青、守らずの川、武田を見守りし赤き鎧、潤してくれたまえ平らな雲の代わりにね。竜の刀に守らずの川、これより私がケーラの主だ。うん、鋭き6つの切っ先がこの雪村を高ぶらせる。こいつの切れ味知るのはあんたの特権だ。陸奥を守りし陸奥の人が一つ一つ切り結ばせてみるのもまた一興。分厚い魂だ。そうでなきゃあんたじゃねえ。この厚さこそ武田が見旗立てなしの教えになれや。守りいらずの花火師、ただひたすらに叩き川、時の源氏の所詮は傷を恐れるものか。この時代の裂け目に貴殿と相まみえしことは。上等な祝宴ってやつだなあ、真田幸村。サルトビ、あの日逃した借りは今ここで返す。右目の戦か、真剣勝負よりしんどそうだね。今もその瞳には俺らがサルと映ってるのか。いや、目的は足止めさ。殺す気はないよ。今のこの身は竜にとってふさわしき敵か。ひどいぜ、真田幸村。竜子は愛ゆつ、それだけだ。いらないな。真田が消え、てめえが生きる。それは強調だ。憂いを断つね。すがすがしいほどいい判断だわ。下げすむことをためらうのか。愚の根性だ。刀を抜けばどちらかが死ぬ、それだけだ。呼び止められた気もするが、気のせいだろう。風の白きもやの向こうに置き忘れたあの記憶、それも一つの宝だったのかもしれないな。その門は珍しいな。一応は武田騎馬隊先軍出撃、侵入者を貫け。クソマジチュウ、茶を立てるのに適した一角はないものかな。
せっかくの宝、腰を据えて眺めたいものだ。ところで、気づいてるか、竜の右目。この目にしかと刻み込まれた気配の主だ。見えたな。いらないな。騒がしいな。思いに浸る猶予もない。いらない。どれ、さて、兵の音色を響かせたまえ。火薬の量が足りないかね。わがままなことだ。珠玉の調べだ。宝か悪たか、兵の中身に尋ねるとしよう。俺様が奴を探る。あんたは隙をついてやれ。分かった。てめえの策に乗るとしよう。そこで待ってな。すぐに教えてやるぞ。あんたがしでかした大間違いよな。なるべく早く決めろよ、竜の右目。正直、そこまで長引かせられる相手じゃない。死すべきものを猿と捉える魔性の人か。まあね。差し詰め、あんたは症状かな。厚めの袋、松永久秀。この瞳が欲しいか。いらないな。世界など常に歪んで映るものだ。立ち話より先に主の皮に触れたいのだが、その瞳を代わりに差し出す注意なら不要だよ。立てなしは若虎へと託された未来の象徴。あんたにあげられるのはせいぜいシクライさん。あんたに見えてるのは灰か、それともつまらないものだ。ただの核だよ。海の上の風魔、あんたの差し金だったのか。古い名前だ。当は契約は切れているな。なぜ、一挙どうした。超レック術の出し惜しみは必要なさそうだな。大将、いざとなれば皮すら脱げ。誇りを捨てろと進めるか。廃藩廃藩、よその忍びを先にかませての見物劇。戦の技法は学んだらしいな。健康なことだ。いただくよ。さっていらないな。さて、偽らぬ善か。一時はこの右目えぐり取ってやろうとも考えたが、これは俺の目ではねえ。ならばこの小十郎、あの日の誓いをてめえの右目に刻み込むのみ。まもなく牢が尽き、ケイトの余震を
も終焉だ。その結末はてめえの死だ。分かっているな。醜き仇討ちの手段と化した神聖なる刀。下に痛ましき語り草だ。そうは思わないか。この有事に狙いはそれか。呆れた男だ。政宗様の主眼に傷はつけさせねえ。いなこと、戦とは誰のものでもないのにな。満月のみを求め無数の配下に死を死に、そんな死境には到底及ばないとも。角度は瞳を曇らせ。だがもう我を忘れねえ。極めて賢い選択だ。ならば敬意も用はない。悔いを知らぬ敬意も、乗り越えた刑も母因王だ。刑は生涯食い続けるべきだったな。刑には豪華を贈ろう。灰も残らぬ塵となれ。氷の悟りに猿の視界、哀れましいこと。この世には価値なきものが多すぎる。ごきげんよう、独眼竜。そして若き虎。松永、久しぶり。小十郎はどうした？サスケは？これを見てくれたまえ。長らくめでていたものだが、時の流れは残酷だな。こうしてただの残骸となった。案ずるな、平雲よ。刑の後継ぎは今この場にある。さあ、刑らの宝をいただいてゆくよ。小十郎はどこだ？いえ、サスケは、我が武田軍の副将は。ケイラには墨を眺めるたしなみでもあるのかね。じゃ済まさねえ。粉になるまで刻んでやる。力任せはよくないな。歯が削れとは興ざめだ。双璧たる宝、早くこの手でめでたいものだ。心がめえんじゃねえ。あんたの心は別物だ。魔物とそしるか。それもいいだろう。仇討ちか竜により狩るか、好きに決めたまえ。新人、一刻も早く駆けつけよ、サスケ。許せ小次郎、俺は今だけ竜を捨てる。エッペンジ。復讐か、刀も泣こうというものだ。サスケ、お前も守ると誓ったはずなのに。泣くのはよしたまえ。せっかくの皮が汚れる。支援などに用いられ、守り刀が泣いているよ。黙れ！てめえに語る権利なんだね。こんな粘ついた炎、知りたくなどなかった。
さすけ、この暗き炎でお前の仇を討つ。違うな、彼を死地に追いやったのはケイだ。ザッツ小十郎、天下の果てまでこの奇策に宿れ。その守らず彼に着せてやればよかったんだよ。彼を本当に死なせたくなかったのだ。そうだ、この立てなしさえあればサスケも至宝であるがゆえか、我が身かわいさか、いずれにせよ彼はかわいかだったようだね。サスケ、許してくれ。命のみならず心すらも守らずの川、誇るといい、ケイは誰よりも落ちぶれた川だ。果たせずじまいの仇討ち、無情なものだな。竜の刀、その嘆きこそがケイの天数だ。何を奪い何を得ようとも、私が満たされることなどない。まあ分かりきっていたことだ。